どうも、あいちゃです。今回は模試とか実力テストをやった後に、まあ復習した方がいいですか、しなくていいですかって聞かれたらね、まあ、多くの方がした方がいいんでしょってね思われると思うんですけど、まあ、実際やらない方が多いわけですよ。で、まあ、一個人としてももちろんね、まあ、元塾講師としてもやった方がいいです。絶対にやった方がいいけれど、実際にそのテストの復習とか確認ってやり方がいまいち分かってない方が多いんですよね。で、まあ、個人的にまあ思う効率のいいやり方っていうのを今回この動画でね話していけたらなと思っております。で、まあ、長くなってもしょうがないんでね、ポイントいくつか話していくんですけど、でこれは昨日例えばね結構模試の方多かったんですよ。埼玉県とかだと中3生ね北進テストあったと思うんですけど、まあ、お疲れ様でした。で他のね模試受けられた方もお疲れ様でした。で模試を受ける前にこの動画撮んなきゃいけなかったんですけど、すいません、ちょっと自分がね体調も悪くてちょっとそうなんですよっていう言い訳をしてますが、あのね今度模試を受ける時があったらぜひね参考にしてほしくって、その模試をね受けてる時に自分が確認した方がいい問題って決めてくるんです。実はいや分かるよ、模試中にそんなことやってらんねえよと、こっちは1分1秒の勝負しとんのやってね思うかもしれないんですが、まあ印つけるだけなんで賞味数秒よ、2、3秒ぐらい、大丈夫、2、3秒ぐらいだったらって思ってるんだけど、どういうことかっていうとね、例えば数学を例に挙げましょう。問題解いてて、まあどうしようかな、解いてる時に、まあ、解けた問題とかさ、いやこれは無理だ、手が出ねえとかね、とかあとはなんかねやったわこれ、類似問題やった、似た問題やった、なんだっけとかさ、公式ね球の体積とかね、公式が出なかっただけで間違った問題とかっていうのもあると思うんですけど、例えばそういう記憶って、まあ、昨日模試受けられた方、昨日だったら残るかな、昨日受けられた方結構忘れません、その感覚って。まあ問題用紙見れば思い出すかもしれないですけど、当然昨日の記憶でも忘れていくので、まあ1週間は経とうもんなら覚えてないです、どんな問題があったかなんてってなるんですよ。でそれってすごくもったいないんですね。よく勘違いされる方が多いんですけど、模試とか実力テスト、学校の定期テストもそうだけど、間違った問題全部できるようにしなきゃみたいな風に思ってる方がいるんですが、まあ、それは必要ない。いやまあまあまあ目指してるところはさ、100点取んなきゃいけなかったら、まあ、目指してやってもいいですけど、そんなことはないでしょ、なかなかね。だから自分にとって、まあ、間違った問題が10問あったら、この10問のうちどれを今の自分にとってできるようにしなきゃいけないのかっていう判断が大事なのね。それがやっぱり効率を上げることになります。だってさ、めちゃくちゃ難しい問題と偏差値50ぐらいの子がさ、これは偏差値70目指してる子が取った方がいいよねみたいなレベルの問題を、いややることに価値はあるよ、あるけど苦戦するんだよね。この1問を解けるようにできるまでにすごい時間とエネルギーがかかっちゃう。だったらさ、これを捨て問題にしてしまって、そのもっと基礎的な問題、さっきで言うとこの公式とかね、あこれ類似問題やった、なんだっけなみたいな風に思った問題ってどっかでさ勉強してることがつながってるから、まあ定着はしやすいんよ。確認した時に時間もかからないから、ここのさ40分とかかけて粘るんだったら、一つの問題10分ぐらいで4問やった方が結果的にレベルって上がると思っていて、そうやってほしいので、そのどの問題を復習するのかっていうのをやっぱり印をつけておけば、一番解いてる時が一番自分のねタイムリーな感情が出るからさ、感覚も分かってる、一番覚えてるからね。だからテストを受けてる時にマーク1個でいいです、まあ、自分三角とかつけちゃいますけど、こいつは後で絶対復習するぞみたいな、シャシャシャって、もうシャシャシャだよこんなん、もうねすぐ終わるから、そうやってつけておいて、それを、模試が終わった後に確認します。でですね、そのいつ復習した方がいいのかっていうとこなんですが、これはすぐです。すぐ、さっきと同じで時間が経過すればするほど記憶は落ちます、テンションも落ちます。やっぱり一番悔しい感情をしっかり持ってる時に、こいつを、出なかったのが悔しいって気持ちって忘れない？覚えてる？1ヶ月前の模試のさ、まあ、結果が悔しいのは覚えてんだわ。でも細かくこの問題、数学の大問2の括弧1で間違ったからとかね、なかなかね、まあ、抜けてしまうわけよ、そういう感情。やっぱり一番こう燃え上がってるっていうか、炎が強い状態の時に復習した方がいいです。だから模試っていう回答配られるじゃないですか、実でも多分、あーでもあれか、休んでる子がいると配られないかもしれないけど、まあ、その回答が配られてるんであれば、その三角マークできればその日のうちがいいな、体力残ってれば、まあ、翌日でもいいけど
翌日の自主弁とかでねやってもらっても構わないんですが、できるだけ早いタイミングでやります。三角をつけた問題ね、これは取りたかったって思って、これ前科も共通です。基本的には取れそうだったなみたいな。ただね、ただここでちょっと話を変えるとっていうか、その三角マークがいまいちわからない子もいると思います。自分の生徒も多かったけど、結局今自分がどれをやんなきゃいけないのかわからないっていう、どれが難しくてみたいなわかんない状況もあると思うんですね。でこれは、参考程度、絶対って言えないから申し訳ないんだけど、参考程度に思っててほしいのは、まず、模試の大問1、四角1ね。四角1っていうのはやっぱ基本的に基礎問題が固まりやすい、レベルがね低めのが設定されやすいので、大問1は大体全部確認したらいいかなと思います。そうじゃない時もあるけれど、参考程度にね、しつこいけど。であとは大問2、四角2、四角3、四角4ってあった時の各大問さ、四角3で括弧1括弧2括弧3みたいな小問が入ってくるでしょ。やっぱりね、番号が若い方、つまり括弧1とか括弧2の方が簡単にできてます。で括弧1は基本的に簡単にできてるから、簡単ちょいムズ激ムズみたいな、まあ簡単激ムズとかもあるけど、だから若い番号を復習するようにしてごらん。いい？まあこれも参考程度だけどね。で、もう一個が問題文の長さです。で、これは、まあ、一概には言えないけど、やっぱり問題文長ければ長いほど難しい問題っていうのは多くなります。ただね、大学受験になるとめちゃくちゃ出題シンプルなのに激ムズっていうのはね、まあまあ往々にしてあるんでね。まあ一概にまた言えないんですけど、まあ目安にはなる。そう。ただ、一個覚えててほしい、特に高校受験の方に覚えておいてほしいのが、問題文が、高校受験って問題文がシンプルで激ムズってあんまりないんですよ、そこまで。でも逆の、問題文めちゃくちゃ難しそうに見える。なんかいっぱい書いてあってさ、もう、わーみたいな難しそうってなってるんだけど、実はクソ簡単っていう問題はかなり多いです。問題文をその読ませた段階で心を折らせようっていう作戦だなってよく思う。そういう問題見てるとね。で、まんまとハマってるから、それに。そう、だから、そういう場合はね、どこを参考にするといいかっていうと、解説で問題文めちゃめちゃ長いのに解説超短いとかあるんですよ。それは簡単な問題です。だから問題文長くて解説も長かったら捨て問題でもいいと思う。みんなちょっとね触れてみてさ、あれいけるかもって思ったらチャレンジしてごらん。一番自分の感情っていうか感覚が一番大事だからね。それが一番信憑性がある、信じていいところだから、自分が問題文読んだ時にあれこれいけっかもって思ったらチャレンジしてごらん。さあ三角でいいと思う、そこはね。ただまあ短くてもね、あかんって思ったら捨てても構わないんだけど、捨て問題をしっかり作る、捨てていいんだって。みんなは100点目指してるわけじゃないから、模試とかあと入試でね、いいかな、そこはやっぱ大事にしてくださいという感じで、まあいろいろ話してきましたが、まあ、ポイントとしては、一番はやっぱ模試受けてるときに、そのなんだ、どれ復習するかって決めると、まあ効率は良くなりますと、終わった後なんで申し訳ないんですけど、だから、昨日ね、受けた方とかは、昨日の記憶ちょっと、問題用紙見たらまだいける、記憶残ってるから、行ってごらん。で、それを確認して、そっから復習する。そっからね、一回、捨て問題、まあ自分の中での捨て問題を粘るぐらいだったら、まずは、ケアレスミスとか、基本的な落としたところを確認します。でもう一個大事なのが、どうせ確認するんだったらちゃんと定着させないと意味ないよね。次に活かせないでしょ。だから一回じゃダメです、やり直しっていうのは。やっぱり間違ったっていうことは絶対にもう一回間違う可能性を秘めてます。落とし穴、一回ハマった落とし穴はね、勉強はもう一回ハマるんだ基本的に。なので一回確認したら OK ってやるんじゃなくて、まあ2回3回、俺は今日3回かな、最低3回はやってほしい、それに関してはね。まあ数学とかは解かなきゃいけないかもしれないけど、例えば理科の言葉とかさ、社会の言葉とかだったら別に毎回勉強机に座って書かなくていいから、問題見て口で言えたりとか漢字がね頭の中で浮かべばそれでいいんだって。勉強は楽できるとか楽するの、机に座って紙に書くのが全てじゃないからね。頭に思い浮かべるだけでもしっかり勉強になってるから、なってるんだよ、しようと思えば。それをなってねえなと思ったらなってねえんだけど、なってると思えばなってるからさ、そういう感じでぜひやってもらえたらと思います。で、長くなりましたけど、これ、ね、定期テストで使えないんですよ。実は中間期末使えない理由が、さっきの実でもそうなんだけど、ね、回答をすぐ配ってもらえないんだよね。でしょ。だからそのさ、例えば頭いい子とかに聞いて、自分が三角まで、学校の定期テストよりも三角はつけてほしいの、後々復習使えるからね。テスト返しされた時に回答の解説が来るから、
時間のタイムラグができるんだよね。その分記憶が落ちてるからこそ三角はつけておいてほしいんだけど、定期テストでも。でただすぐは配られないから復習が後々なります。で、頭いい子とかに聞いて確認してもいいんだけど、俺のね、俺はそういう性格なんだけど、そのちゃんと答えだよってものじゃないと、なんかね勉強したくないというか、モチベーションがねうまく上がらないっていうのがあるのね。その友達を信じてないわけじゃないよ、信じてないのかな、わかんないけど、だけどまあそういう性格の方もいると思うので、絶対すぐにやれというわけじゃないです。定期テストに関してはね、まあ、タイミングずれちゃうかもしれないんだけど、記憶が落ちてしまうから、だからテスト受けた時とか受けてあとすぐ家帰ってからとかにどれを復習する必要があるのかなっていうのはしっかり確認するようにしてください。それだけでもねかなり効率的に勉強室とか自分のレベルアップにつなげることができますので、よかったら参考にしてもらえたらなと思います。じゃあ今後ね、まだ入試まできっと模試とかテストとかいっぱいねあると思います。毎回毎回ねこういろんな感情というか、うまくできなかったな、嫌だなとか、うまくいったなっていろいろあると思うんですけど、一喜一憂もすごく大事です。自分のねレベルを把握するのもすごく大事ですけど、それよりも何のために受けてるって、自分の今の実力を測るため、もうそれもそう、でもやっぱり自分のレベルを上げるために今その模試とかテストを受けてるので、うまく参考にしてレベルアップにつなげてもらえたらなと思います。